神奈川県ラジオネーム鶴見ロビンマスク、アルコ&ピースの平子さん、酒井さん、こんばんは。本日公式サイトにてザ・ブリリアントグリーンが約3年半ぶりに活動再開することが発表されました。アルコ&ピースさんのお二人はザ・ブリリアントグリーンの曲は歌えますか。ザ・ブリリアントグリーン、ザ・ブリリアントグリーン歌えます。レッサーネタレフェルタレフタアズル小亀何だっけ。小亀え、何のために生きていきたいんだっけ。なんとかのために生きていきたいんだよね、3文字だったよね。なんとかのために生きていきたい、なんつってんだっけ。Before the day I take る小亀の、あれ小亀ではないよな、何だっけ。小亀じゃねえな。愛するあなたのため、あなたのためだ、そうだそうだな。アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ、こんばんは、アルコ&ピースの酒井健太です。アルコ&ピース平子由紀です。はい、ナインティナインさん、お疲れ様でした。お疲れ様でした。木曜日のオールナイトニッポンゼロはアルコ&ピースがお送りします。はい、まあ大体でもあなたのためだからもうね、3文字っつうとね、大体あなただからな。あなた以外の歌あんのかね。なかなかないね、逆に難しいね。亀の歌ってあったっけ。あ、もしもし亀よか、それくらいになっちゃう。そっかそっか、小亀とは入ってこないもん多分。入ってこない。なんで急に今小亀って言ったの。何でもいいもんね、3文字っつったらね。そうな、やっぱあなたが一番いいんだろうな。そうだね、誰も傷つかないしな。まあ、あの先週は、うん、あのスーパーボールのハーフタイムショー、うん、ね、盛り上がりましたけども、ね、あの本家のハーフタイムショーでは、うん、ほっちりさんがエア演奏でやったってことがね、非常に話題になってますけども、うん、はいはいはい、うん、ほっちり、はい、レッチリ、うん、レッチリ、ほっちりってあんま、なんかその関西圏関東圏で分かれるみたいね。いや、西と日本の、なんで西東、静岡あたりで真っ二つに、いや違う違う違う、出汁みたいになってるけど違う、別に焼津が境らしいよ。雑誌の濃さとかじゃないから、ほっちりレッチリで。いやいや、そうじゃないですよ。みんな世界中レッチリ、世界中ではないか、日本中レッチリですよ、みんな呼ぶの。ほっちりってあんま言う人聞いたことない。福島だけ。じゃね、もしかしたら岩城だけかな。じゃね、そうか。ああ、そうかもしれないですね。ねえ、うん、ねえ、グリアン姉さんたちもね、活動再開っていうことで。ああ、ブリリアントグリーン。うん。ブリグリ。ブリグリ？ブリグリとか言ってなかったですか？ブリグリですよね。なんて言いました今。ブリアン姉さん。あん、え？ブリアン姉さん。ブリアン姉さん。ブリーン。どっちにします？どれにします？ブリーン。活動再開。ねえ。これあの活動再開するじゃん。うん。みんなほぼするじゃん。うん。一回挟むのは何なの？何なんだろう。何なんだろうね。必ずほぼでも挟むよね。でも一回やめようってなんじゃない、やめようってなるけど、うん、やっぱあの時よかったなってなんじゃない、やめてる間に。印税の話、うん、まあそういうのもリアルにあるかもな、もしかしたら。ああ、そっか、そういう風になっちゃうんだよ多分。俺と酒井が別れてもなんのかね。あ、やっぱそんなんじゃない、やっぱ俺 R1 で思ったしね、やっぱね、あの一瞬だけでもやっぱ思ったもんね。やっぱ二人でやればよかったって。うん、二人でやった方があのコント面白いって今日ラブレターズの塚本に言われたし。あいつら生意気になってきてんだよな。自分の意見持ち始めたからな。いいだろう、それはいいだろう。聞いてんだな、ね、聞いてくれてるんですよ。 ああいう空気感あるやつらってのは、うん、ね、自分の意見持ち始めたら本当強くなってきたからな。いや知らないけど、それそれあんま知らないけど、土台がしっかりしてくるから、ね、いいことなんですね。じゃあね、そうですよ。さあ、ということですね、うん、今日のメール募集したいんです。はいはい、今日はですね、まあリアルにこれしかないだろうっていうテーマ。あれ、ちょっと待ってください、はい、今日はあの酒井さん主導ですか。はい、私です。何をやるおつもりですか。今日はですね、うん、クールランニング2やります。クールランニングに2はない。これはダメです。できません。これあのね、クールランニングっていうのはジャマイカのボブスレーチームがね、うん、オリンピックに出るっていうあの名作の映画ですけども、はいはいはい、11月にね、うん、この番組でやったじゃないですか。
あ、やりましたね。11月だったっけね。11月だよね。そうですね。メンバーを集めて、ソリを作ったっていうね、回、はい、僕らのこれ番組でありましたけど、うん、平子さん、あの、確かにね、うん、映画クールランニングに、ツアーないです、うん。ないですよ。じゃなければ、うん、作ればいいじゃん。いや、ツアーないんだもん。作るっていうか、そういう、ちょっと。みんな驚くかもね。ジャマイカ生まれのボブスレイチーム 2! いや、2を入れたから、じゃあ2ができるって。あの、そもそも映画は、あれ、2はやってないですから、で、予定もないし、別に。みんな驚くかもね。ジャマイカ生まれのボブスレイチーム 2! 俺、前、お前のこのバージョンの歌がずっと頭に残ってた日があってさ、シャンプーしてても、テレビ見てても、飯食ってても、全然離れてくんなくてさ。本家も入ってこない。ああ。本家どんなだったっけな。いや、あの、クールランニングを推してるこの番組としてはやるしかないんですよ。ニュース見ました？今日の？はい。今日のは知ってますよ。はいはいはい、あの、十何年ぶりにあの、ジャマイカのボブスレーチームがオリンピックに出るっていう。うん、ね、まあ、話題にはなってったじゃないですか。はい、で、何？そっちに行ったら荷物が飛行機かどっかで行方不明になってて、どっか行っちゃったみたいな。ね。すごいよね。ちょっとね、メール来てるんですよ。おうおうおう、ラジオネーム、うんたい。ソチ五輪のボブスレー、ジャマイカ代表の用具の入った荷物が飛行機で行方不明になったそうです。うん、ね、こう、うんうん。他にもね。ニュースになってましたね、それは。ラジオネーム、編集わたも来てるし、うん、ハラペーニョからも来てるし、うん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 、コロッケ侍からも、全く同じような荷物がなくなってるっていう。おうおうおう、いやね、荷物はなくなったんで。はい、やっぱり、ここ、いじ、うん、触っとかないと、ちょっと。まあまあ、まあまあね。まあ、多少触って、だ見つかればいいよねっていうふうには思ってますけどね。うん、みんなの願いとしてね。だから僕らが、それはやんなきゃいけないんですよ。だジャマイカだ。俺らがやる。ジャマイカだ。俺らがやるっていう。見つかればいいよねっていう気持ちは俺もあるけど、はいはいはい、俺らがやるっていうことはちょっと。俺がやるっていうか、あの、ジャマイカ代表のドライバー、うん、ウィンストン・ワッツをインタビューでですね、うん、今着ているものが持ち物全てだって言ってるんですよ。いや、それ、かっこよく言ってるけど、うん、自分らがなんかミスしてんじゃないの？いや、自分らがっていうか。かっこよくないよ、これ。今着ているものが持ち物すべてだっていうのは。いや、これがでもすべてなんですよ。かっこいいじゃないですか、これ。もうこれが映画みたいじゃないですか、もうそもそも。え？じゃあ大会出る気ねえの、この人。じゃあ、あるのよ。じゃあ出れねえよ。モチベーションすげえ高いのよ、この人たち。これ、だから運営員からしたら、あ、そうなんすか、じゃあ出れねえよって話でしょ。準備とかするつもりないのね、じゃあね。いや、違うんですよ。でみんなそれをこう助け合ったり、うん、チームが助け合ったりして、他のチームが。まあ、それはそういうことになるでしょうね、きっと。まさにね、うん、あの、映画と一緒ですよね、クールランニングと一緒になりますけども。うん、そうですよ。あの、俺、なんかあれなんでしょ、うん、ソリ本体は事前に送ってたんだよね、うん、そっちに。そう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 。で、その、ブレード、ソリの下についてるね、刃の、うん、滑らせる部分を紛失したと。こんなんあります？嘘でしょ？ないよ。これ本当に2が始まるから、なんかね、番宣半分な感じでやってんのか。事実はすごいね、やっぱね。ああ。これ、だから、嘘みたいだよね。20年前の日本映画ザ・ノンフィクションになっちゃったみたいなことでしょ？いや、ほんとそうですよ。ほんとそうでしょ？こんなストーリーないよ。いや、だから、見つかればいいなっていうのは、うん、まあ、願いとしてね、世界中の方々応援してますよね。で、だからこの番組でもそれは、こう、助けていかないと、やっぱり、一回触ってるわけですか、クールランニングも。助けるっていうのはちょっとわかんない。いや、ってことだと、もうこのままだとちょっとやばいじゃないですか。もう、ジャマイカのボブスレーチームが出場できないってことになるわけですよ。わかりますよね。それはわかる。でも、うん。俺らがどうにかするじゃなくて、まあ、彼らがどうにかしなきゃ。だから今日は、こんなメールテーマでメールを募集したいと思います。無視だな。ジャマイカの、ボブスレーチームの、荷物を探せ！何に切れてんの？はい、リスナーのあなたに、ジャマイカのボブスレーチームが紛失した荷物を探してもらいたいと思います。いや今、誰に、なんで切れたの？探すんでしょ？どっか行っちゃったことのフラストレーションですよ。俺らなくしたわけでもないし、リスナーもなくしてないから、切れないで、せめて言うんだったら。僕らも全力で探さないと、ちゃんと、ソリで走らせてあげないと。いや、
俺らの仕事ではないからな。僕らも手助けしていきたいんですよ。あ、そうですか。はい、でも見つかんないと思うんだけどね。例えば、こんなところにブレードありましたとか、これでジャマイカのボブスレーチームの荷物じゃないですかとか情報ください。どこにあるかわかりません、本当に。内ポケットの中とか。だから、大きいものだよ、ブレードって。内ポケットの中で。入んないからさ。引き出しの奥の方とかね。とにかく皆さんで探してください。昔のプリント用紙じゃねえんだから、プリント用紙ここにあったじゃないよ。メールアドレスはすべて小文字で ap@allnightnippon.com ap@allnightnippon.com です。アルコ&ピースの頭文字を取って ap となっております。いやこれね、ちょっとありえないんですよ。俺昨日ね、はい、日本放送に呼ばれたの。あ、そうなんですか。作家の福田とディレクター石井に。はいはいはい。で、今日の企画何やるかっていう会議に俺参加したのよ。はい。で、がっつり企画はね、はいはい、作ったわけ。俺も一緒になって、3人でいろいろ考えて。だから、うん、急に今ね、企画変えられて、俺ちょっと、これは少し怒ってんのは。いや、これがだから生放送なんですよ。世間の動きをリアルタイムで拾っていくのが、生放送なんですよ。いや、リアルタイムで拾う分にはいいけど、俺らが探す必要はないんだよね。いや、じゃあ、ちなみに何やろうとしたの、うん、その会議の中で。今日本当は、うん、ラジオキャンプイン。なんだそれ。いや、プロ野球キャンプインしたじゃん。ほんで、うん、まあその宮崎なり、どっか、ちょっとあったかいところ行って、うん、俺らも、ね、そうそう、キャンプしなきゃなっていう。うん、で、意見は一致したのよ。お、超面白そうだな、それも。ラジオキャンプイン、ちょっと面白そうだな。そうだ、だから俺はそれを今日がっつりやりたかったの。あ、なるほどね。いや、でもこう、タイムリーなことにちょっと入ってきちゃったんで、このニュースが。ちょっと今日は探しましょう、みんなで。ジャマイカのボブスレー代表が、本当俺らのラジオに話し合わせて荷物なくしたって言ってるみたいなさ。水曜日に。いや、ほんとそうだよ。時間合わせて。いや、ほんとこれ偶然にしてはちょっとできすぎてんだろう。誰か聞いてんだろう、あれ。出てくれたな、ありがとうございます。さあ、このアルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロは、スマートフォン向け放送局の TV でも、有楽町日本放送のスタジオ映像とともに同時生放送でお届けしております。の TV では、このオールナイトニッポンゼロの再放送も行っております。今日のアルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロは、来週木曜日の午後3時から、スマホで見るオールナイトニッポン、詳しくはの TV の公式ホームページをご覧ください。ラジオキャンプインは来週絶対やろうよ。これは僕も賛同します。絶対やろう、それは。じゃあ今日やればいいじゃんかよ。今日は探します。なんでだ。はい、ではここで一曲。映画、クールランニング2の主題歌です。2はないよ。主題歌もないのだから。ジミー・クリフで、I can see clearly now。はい、お聴きいただいたのはジミークリフで I can see clearly now でした。さあ、今週の放送は私はもう諦めました。諦めないでくださいよ。僕にできることはもうありません。そんなことないよ。これはみんなでね、もう楽しんでいただければいいかなと思っております、うん、ですが、再来週のスペシャルウィークの放送は、うん、こちらも昨日がっつり打ち合わせをしました。お、私平子が指揮を取ります。マジっすか、何やるんすか。アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ特別企画、テラフォーマーズハウス。こちらテラフォーマーズハウス、爆発水泳進化したゴキブリと人間が火星で戦う超大人気漫画テラフォーマーズと、男女が一つ屋根の下で恋愛したりとかする大人気番組テラスハウスがフィーチャリングして、昆虫密着リアリティショー、それがテラフォーマーズハウス。何やつだから。テラフォーマーズハウスは何をやるの。今言えることは、うん、我々は進化した人型ゴキブリをテラスハウスに閉じ込めることに成功した。さあ、どうやって駆除するか。詳しい情報は来週発表。いや、何も決まってないでしょ、だから絶対。あと一つだけ、これだけ言わせてください。うん、テラフォーマーズ読んでなくても、テラスハウス見てなくても、皆さん本当に楽しめる作りになってるんで安心してください。優しい作りにしてくださいよ、はい、分かりづらいですから、まあ、俺もそんなに見てね。ハーフタイムショー。いつまでも手をつな
いいね。次のドラえもんの映画のタイトルは鳥捌きの術。バババババドスコイ。バババババドスコイ。そして輝くアルカンピアルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ。アルカンドピースの坂井健太です。平子由紀です。あ、先週のハーフタイムショーのね、すごかったな、数々がやっぱりああいう聞かされ方すると、ね、引きこもごもだったんだなっていうのがねちょっと思い出されますけども、すごいな、はい、今日はですね、ジャマイカのボブスレーチームがソチを目前に飛行機で紛失してしまった荷物を探しております。2時間で見つかるのでしょうか。はい、見つかりません。見つかります、見つかります。見つけましょう。メール来てるの？メール来てる、うん、来てることがおかしいから、ね。ラジオネームテックの押し入れの中からプラレールが出てきました。うん、これってジャマイカのボブスレーチームが紛失した荷物ですか？ちょっと形似てるけど。ストレートのやつはね。カーブのやつとかいろいろあるから。二股のは多分違う。違う。ブレーキになっちゃうから。プラレールは、それ、あの、幼少期のおもちゃじゃないですか、ね、テクノのやつかもしれない。でも、もうそうだな。これはさすがに違うかな。ちょっと気持ちはわかるけど、うんうん、世田谷区のラジオネーム、豆山瓶。うちの75歳のばあちゃんが、ブレードを枕にしていましたよ。うん、ちゃんと花柄の枕カーバーもかけていて、お手入れもバッチリです。頭、硬くてしょうがないな、頭。それかもしんないよ、でも。これかも、いや、これ。おばあちゃん持ってんじゃね？これかもって、もうこの人ブレードって言っちゃってんだよね。だからそれがジャマイカのチームのかってことよ。もしかしたら、スウェーデンとかのチームのやつかもしんないし。俺言ったよな、世田谷区って。なんかね。豆山ビーンって言ったよね。なんで、ジャマイカの忘れ物世田谷区のばあちゃんの枕の中に入ってんだよ。いいから、ブレードじゃないですよ、これは。来てんの、来てんのおかしいんだよ。ラジオネーム、緑虫。荷物が丸ごとなくなったっていうのは、うん、パウエルがキャリーバッグに忍ばせていたジャマイカ版エンタの神様の DVD もなくなったってことですか？あれ超面白いのにもったいねあ、それはこれは見たいですね、うん、もしかしたらそうかもな。ジャマイカ版エンタの神様、権利買ってジャマイカが見て、すげえな。ブリッジどういう全部明るいブリッジ。どんなの？それが、まあ、パウエルね。日本のもちょっと流してはいるのかな。そうかもな。これ、そうかもな。あ、また来てますね。ラジオネーム、カラスくん。井の頭公園の水を抜いた池からブレードっぽいの出てきたけど、あれ違いますか？ あ、違う、あれ、チャリだよ。違う。ブレードの可能性もありますって。チャリだって。井の頭公園の水抜いた時に出てくるのはチャリだから。ああ、ジャマイカチームの。チャリしか出てこない。チャリの墓場なんだから。ちげえわ。誰も入れたとこを見たことねえけど、水抜くと出てくるんだから。何なんだろうな。多分下から湧き出てくるんだ、チャリが。なわけねえだろ。そういう池だからな。そんな池ねえよ。ラジオネーム猫の癖。柔道の篠原慎一さんが、うん、今こそ恨み原さん。今こそ恨み原さんとつぶやきながら東京湾に何かを沈めていましたよ。あ、もしかしたらあれが荷物かもしれないです。そうかもよこれ。違う、これが可能性ありますよ。ちょっと篠原さんがなんか支援残してるのはまた違う柔道の人ですからあの、いろいろありましたもんね。ジャマイカのボブスレーチームに、なんか、すかされたわけじゃないんですよ。だからでも、オリンピックに対してちょっとなんか、思うことはあるかもしれないから。いや、もう、陶器でもないですし、柔道は。いろいろずれててくるんで。いや、でも、これはあり得るかもな。いやいや、ないですよ、これ。篠原慎一の恨みかな、これ、もしかしたら。だから、それを、おい、もう、また、情報は来てますから、東京都板橋区、ラジオネーム、ペリー黒船。すいません、そのカバンにつけてるキーホルダーみたいなの、さっきから探してるマイティーソーのでけえハンマーじゃないですか。俺は探してないよ。マイティーソーのあのハンマーは、あれ はマイティーソーのハンマーだから、どう、なんか、銀色つながりで間違えちゃったのかな。
あ、そうかもね。うん。それあるかもしれない。マイティーソーのハンマーは手バッてかざすとバッて戻るから、なくさないな、あれは。これは違うか。うん。あの、銀色のものなら何でもいいわけじゃないから、シルバーのね。そういうのじゃないんですよ、今日。ボブスレーの下の部分のね。あれですからね。うん。うん、ちゃんと探そう。うん、本当に。できるハンマーじゃないですかって。だとしても、の話ですからね。ブレードをね、一応探してるっていう。刃の部分のね。うん。山形県ラジオネーム、オレガノ志望。ブレードはありませんが、うん、滑りを良くするためのローションなら貸せます。いや、でも、それはあるかもしんねえぞ。まあ、一つの手かもしんないけど、これ、貸せるってことは、返せよってことなのかな容器で。ペペで。ペペ。ペペ何個分かで。ああ、でもそれ、そうだね。貸してもらったら。いや、ローションつけて、そっちが早けりゃ、みんなローションつけて競技出るだろ。だこれが主流になる可能性ありますよ。これをきっかけに。ペペ。ペペ。ジャパニーズペペイズナンバーワン。ペペイズ海藻。海藻いや、海藻。なんだよ。何の話だよ。いや、もうペペでいいじゃないか。話す必要ないよ。ブレードもいいわってなっちゃうよ。ブレード探してますから。はい、引き続きあなたからのメールをお待ちしております。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。本当にその方が早い可能性は。ねえ。あり得るね。そうでしょうね。高い。今日の夕飯は何食べた？焼きそばパン。悪くないな。アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ。それではこちらのコーナーに参りましょう、うん、ドク、デロリアンの準備はいいかい？ OK、それじゃタイムトラベルだ。アルコ&ピースの1週間。はい、こちらのコーナーはタイムマシンで未来を見てきたあなたから、我々アルコ&ピースが放送日翌日からの1週間どんな感じになっているかを曜日別に送ってもらっております、はい、行きましょう。東京都江戸川区、ラジオネーム小ガラス丸。金曜日、平子。一父親としてジャスティン・ビーバーを引っ張った後にギュッと抱きしめる。でも本当そうだぜ。夜回り先生みたいなやり方だもん。でも本当そう。なんかいろんな人を本当に、この人にも親がいて愛されてる子供なんだっていう目線で見てますからね、全ての親は。続きまして、千葉県、ラジオネームタラバとアナゴ。金曜日、バカ大学生。就職面接でノリでインドに行き、聞いたこともないウイルスに感染した話を長々と喋り、その経験からあなたが学んだことは何ですかと質問され、弱った時のポカリ最強っすよと答え、めでたく50社目の不採用となる。そりゃそうだわ。そりゃそうだよ。でもこの答えも間違ってねえからね。まあ、ね、最強だけどね、ポカリ。浸透、本当に浸透していくってのわかんないよね。ポカリね。風邪ひいた時とかね。続きまして。なんだこれ。なんだ今日の感じ。続きまして、北海道、ラジオネームバスケットカウント。金曜日、堺。ボケてきたセームシュルトに突っ込むためジャンプして頭を叩こうとして錦織圭のエアケイっぽくなる。滞空時間長いタイプのね、グッって上げる。かっけえな、その突っ込み。セームシュルトのボケも聞いてみたいですね。バカでけえからな、セームシュルト。続きまして、神奈川県、ラジオネームゴルゴ31。土曜日、平子。将棋の対局を生で見に行き、その進行状況に対して遅っと叫ぶ。あれ、なんであんな時間かかるんだろうっていうぐらい遅いよね。まあまあ、でもね、途中にご飯とか何回か入れんだよね。あ、ご飯入んの？そうだよ。それは遅いわ。あれ、なんであんなのご飯入れんだろう。すぐ終わんのに、あんなの。あ、ご飯入んの？で、新聞とかの対局とか見ると、うん、ご飯の食べた内容とか全部載ってる。そう、フルーツ、パインをハブは食べたみたいな、なんか全部載ってるのよ。ハブ、今日の朝食はなんだみたいなこと、本当に。うん、載ってる載ってる。パイン。うん、初めて知った。あ、そうなんですよ。一日とか、丸々。食いながらやりゃいいじゃんな。ねえ。つまめる。あんなの。なんかミスドのさ、ボールみたいになってるドーナツ状みたいなやつとかね。食べやすいから。そう、食べやすいやつ。へぇ。
続きまして、ラジオネームラッコフェスティバル。土曜日、平子。ジャッキーチェンに会って、昔から映画見てますよと言うが、またそれかよ、変わったこと言えよとキレられる。散々言われてんだろうな。でもジャッキーチェンぐらいになったら、なんとも思われんだろうね。すげえ言われてると思うよ。もうもう本当天文学的な数字言われてんだろうね。本当そうだ。会うたびにゲロ吐きそうになるだろうな。このレベルになったらそうですよね。先に言うかもね、うん、映画見たんでしょ。嫌なやつになっちゃう。ただの嫌なやつ。はい、東京都中央区、ラジオネーム金玉ピロリロ。日曜日、ニコラス・ケイジとジョン・トラボルタ。ニコラス・ケイジが指を指しながらフェイスと言い、刺されたジョン・トラボルタがニコラス・ケイジを指差しオフという2人は中学生のようにはしゃぐのです。はしゃぐのですじゃない。フェイスオフゲーム。フェイスオフね。いいなぁ。かっこいいね。フェイスオフ。フェイスオフ。フェイスオフ。オフ。オフ。なんだこれ。ありそうだな。ジョン・トラボルタかっこいいんだよな。神奈川県、ラジオネームはしごだるま。月曜日、ウケるが口癖でろくに勉強もせず、彼氏彼女がいないやつを見下し、親への感謝もなく、ただただバカみたいに生きる専門学生の女。テラスハウスの録画を忘れたまま家を出て、マジ最悪とツイートし、バカな友達にリツイートされる。いや、でもこういう人いっぱいいるよ。だろうね。ああ。俺、もう若い人の2割ぐらいはこういう人だと思ってるからね。だけどこういう人を笑わしていかなきゃいけない。そう思うわけですね。大変なお仕事。続きまして、ラジオネーム、ベンチウォーマー中山。月曜日、ジュノンボーイ。ジュノンの支配者に狭い部屋に監禁され、友達のお姉ちゃんが勝手に応募したという文章の書き取りを朝から晩までやらされる。あれ洗脳されて言ってんだ、あれ。よく聞くもんな。洗脳されてる。そうだよね。これお姉ちゃんいる人はお姉ちゃんが勝手に応募だし、うん、お姉ちゃんいない人は友達のお姉ちゃんがなんだよね。うん、ね、なんでお姉ちゃんなんだろうね。俺妹って聞いたことないわ。あ、ないね。お姉ちゃんなんだよ、勝手に応募するのは。洗脳されてるな、俺。続きまして、ラジオネーム、呼吸をするのも面倒。月曜日、平子。ラフォーレ原宿を歩いていると、学校帰りのギャルにマジパネーと後ずさりされる。なんでだろう。何感じたんだろう。なんだろう。何を察したのかな。ザ漫才とかで、うん、囲碁将棋の隣に立ってたから意外とちっちゃく見えたけど、実物まあまあでかかった。囲碁将棋わかるんだ。でかいから、ね。続きまして、千葉県、ラジオネーム、カニとアナゴ。月曜日、舘ひろし。高校の同窓会に誘われたが、仕事で1時間遅れてしまうことになる。しかし、同窓会へ向かう電車の中で缶ビール5本飲んで合流するという、見事なエネチャージターボ合流を見せる。見事、見事なのかな。電車で缶ビールとか飲まないでしょ、多分。そうやな。焼結とかな。続きまして、千葉県松戸市、ラジオネーム、インディアナチョリソー。月曜日、アルコ&ピース。スーパーボールの取材でニューヨークへ行く。ニューヨーカーにインタビューしていると、ダルビッシュはなぜ未成年なのにパチンコしながら喫煙したんだと問い詰められる。もういいだろう。何年前の話だよ。当初のやつ。本人ちょっと忘れてる可能性あるわ。あったな、確かに。本人も言うわ、もういいだろう。散々いろいろあったんだよ。今言うっていう。それなくすために頑張ったんですよね。愛知県、ラジオネーム、天国のおじいちゃん。火曜日、平子の息子一流。親父がワンダイレクションのノリで悪ふざけをしていたので、悪い頭と言い、頭をはたいてやる。なんだこれ、かわいいな。かわいいな。かわいい。こないだ一流を初めてね、うんうん、うちのその
真由美側の兄ちゃんとカラオケに連れてって、うん、子供たちを、はい、したら初めてのカラオケだからマイクで反響するのが面白くてしょうがない、うんうん、2歳半で、うん、ずっとその甥っ子とうちの息子、うん、同じ年なんだけど、うん、フナッシーの歌を適当に入れたら、うんうん、フナッシーって、うんうん、ずっと歌ってて可愛かった初めての福田も読んだもんね。笑い物か自分で楽しむのはいいんですよ平子さんが、うん、その動画散々ロケ車で見せないでくださいなんで俺に見せるんですかあれ可愛かったろ可愛かったけどさ岐阜県にロケねロケ行った時ずっとこいつに見せてあげてさ後輩にも見せて、うん、後輩は気使うから珍しいんですねマイクがねかわいそうだったね、北海道ラジオネームバスケットカウント火曜日ベースボールベア楽屋に用意されていたヤンキースのユニフォームと熊の被り物を一度着てみてからいやなんでやねんと突っ込むいやでもそういうものかと思うこのバンドのね、うん、人でしょベースボールベアでもまあそういうジャケットの日があってもしょうがないよねそうだ ね、うん、あってもいいしあえてそういうニュアンスゼロでおやりになられてんのかなあそうかもねもしかしたらでもベストアルバムぐらいねいいかもねあってもいいよね、うん、そういうのがね、続きまして東京都ラジオネーム小ガラス丸水曜日堺南米でチュパカブラを発見するも気持ち悪いという理由でシャメすら取らずに帰る嘘だろだやりそうでもお前 やりそうだよこういうのせっかくなのにやりそうだよシャメも取んないでいや なんでお前取んねんだよいや気持ち悪かったっすもんってお前そういう流れあるよお前結構取れ高ゼロじゃないですかでもいましたよって見たんすよ知らねえよってなんだ愛媛県ラジオネームレインメーカー水曜日こじるりアメフトの話題に頑張って乗っかってみるが無理があったようで10秒で黙るいやこじるりは乗っかれるようなんだよいやこじるりちゃんすごいもんだって S1 とかでもやっぱ何でも乗っかるもん、ね、いや本当そうなんね、うん、前にここでちょこっとね、うん、来てもらった時にね、うん、よかったしね一緒にやりたい何でもできちゃうんだよねこじるりとこじるりとやりたい。いや、意味変わってくる。北海道ラジオネームバスケットカウント。水曜日、低気圧。朝早くから活発的に動き、血圧はこうであることを証明する。なんだよ、これ。証明するじゃねえよ。知らねえよ。水曜日、低気圧じゃないよ、ね。俺らの一週間だけど、ね続きまして、千葉県、アイアン衣笠。水曜日堺日本放送の前で出待ちしていたアフリカの戦士に白サイのクソを差し出される無視する堺を槍で小突くアフリカの戦士ありがとうとクソを受け取ろうとするもそれは戦士の掟に反する行為だったので堺は槍の絵で殴られる知らないよ掟知らないってじゃあどうすりゃいいんだよってなるいろいろおかしいだろどっちだよなんでいるんだよそいつじゃあ来んなよ来んなよ、そしてですね木曜日が全くメールがないということでなんでだよいつもね木曜日が来ないらしいんですよなんでいやこのラジオやってからじゃないですかそうかわかんないけどそうか送ってください木曜日送ってくださいね皆さんはい。ということで、このコーナーではタイムマシンで未来を見てきたあなたから、アルコ&ピースが放送日翌日からの1週間、どんな感じになってるかを募集しております。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。懸命に1週間と書いていただけると助かります。アルコ&ピースの坂井健太です。平子祐希です、はい今日はジャマイカのボブスレーチームが飛行機で紛失してしまった荷物を探していますんですけどもね、うん。ちょっとまだ集まり悪いかな。まあまあそうでしょうね。うん、いや、ないですからね。いや、ありますから。なくしたものはちゃんと探さないと。ジャマイカにあるんじゃないですか、うんメールが来てます。ラジオネーム、フラダンス太郎。さっき、寿司三昧の出しゃばり社長が、マグロの解体ショーでボブスレーのブレードっぽいの使ってましたよ。あれそうなんだ。でっけえやつ。でっけえやつ。日本刀みたいなやつ。でも。間違えちゃったかな。最初のこう、頭グリグリっていくところは、あれが重宝するかもね。
意外とね。意外といけるわ。両脇からこう持って、そうだね、ってね。力入るから。持ち手もありそうだもんな。どっちが先だったのかな。ラジオネーム、エンブレイス。さっき、ジャマイカ版エンタの神様の DVD が紛失したってあったけど、トンプソンも DVD 持っていったぞ。ジャマイカの三池隆子とダン・バーネットの作品、ザ・ブレイド。内容はもうとにかく残酷。でも超面白いんだよな、あれ。わあ、書いてるうちにまた見たくなってきた。いや、俺ら探してるのはブレードで、これ映画のブレイドね。あれね。サングラスかけて、長いレザーコート着て、バンパイアと戦う、ね、やつね。日本刀みたいなの持ってね。でそんなに、その日本刀、えその日本刀、まさか。いやいや、まさかじゃないよ。ブレイドが持ってる日本刀が、ブレイドなんじゃね、違う、それさっきの寿司三昧の社長と一緒じゃねえか、結局よ。みんな使った、一回使ったら使いやすいだよ、もう。手持つとこあるからね。ここね。こっちの方がいい。あれ持つとこじゃないから、多分ネジ締めっとこだから、あそこは。いや違うんだよ。いやいや、メール。ラジオネーム、ラッコフェスティバル。さっき、ブルース・ウィルスが冒頭で、絶対にオチは喋ってはいけない。これは僕との約束だよ、と言っていました。これって、クールランニング2ですかね。違うよ。違います。もうどんどん違う。違う話になってくから、本当に。シックスです。これそう、シックスですからね。今んとこ、ちょっと前の映画の話しかしてないから、これ。クールランニングとか、ブレイドとか。何の話だよ。え、こう、まあ、一応、いろいろね、うん、目撃情報じゃないけど、どうするの、一応探してきましたけども、うん、まあ、結構いろんな荷物、ちょっと見つかってきましたね、だんだん。いや、見つかったとして、はい、どうすんの、これを。まあ、一応、だから、措置には届けようとしてますけど。どうやって？いや、方法はいろいろありますけど、まあ、あれ？あれ？何？どうしたの？どこだ？何が？あれ？何が？いや、見つかったジャマイカチームの荷物、あれ？どこ行った？見つかってないじゃん。いや、平子さん、どこやりました？知らないよ。知らないし、見つかってないし。いや、ちゃんと梱包して、あと送るだけだったんですけど、隠したでしょ。寿司三昧の包丁梱包したのか。梱包して、あと送るだけだったんすよ。隠してないよ。マイティーソーのハンマーとかどうすんだよって、お前。いや、隠したでしょ、だからマイティーモーのハンマー。マイティーモーじゃねえよ。マイティーソーだよ。マイティーソー。マイティーモーマイティーソーのハンマー。え、じゃあどこにあるって言うと、ないじゃん、どこにあんのよ、これ。ないっていうか、もともとないから、そう、集まった手ではね、やってたから、もう最初から物はスタジオにないから、そういう手でやるもんだと思ってたから。まさか、僕たちまで紛失してしまうとは。これじゃ、ジャマイカチームの二の舞だぜ。さあ、アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ。この時間で一部の地域の方とはお別れです。怖い。クーラリングトゥー、こんな気持ちでこれ、前半でお別れの人どんな気持ちなの？日本初のスマートフォン向け放送局 NOTTV、 スタジオのライブ映像とともに同時生放送中。アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ。はい、時刻は4時になりました。この時間はアルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロをお送りしております。今日はジャマイカのボブスレーチームが飛行機で紛失してしまった荷物を探しております。してはないですか。番組の前半で集まった荷物、ちょっとね、僕足元に置いておいたんだけど、ちょっと全部紛失してしまったんですけど、一応ブレイドのDVD だけ僕の今手元にあるわけなんですけど、一番あっても別にちょっと違う、ブレードとブレイドは違うもんだから、ちょっとハプニングがちょっと起こってしまったんですけど、ちょっと前の映画っていうのでね、うん、しかもそれもクルランニングとのつながりで、うん、いやでもジャマイカのボブスレーチームは絶対諦めませんから、だから僕たちも絶対諦めない。はい、引き続きリスナーからの、荷物を探してもらいたいと思います。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。ちょっと後半はね、管理体制整えていきましょう。ちょっと皆さんでね、ちゃんとね、皆さんで目視と指差し確認をちゃんとしていきましょう。それわかんない。まあ、ちょメール来ています。群馬県ラジオネームジュリちゃん。ブレードは持っていないですが、うちの畑で採れたごぼうは代わりに使えないですかね。ごぼうは使えないでしょうね。剥いたらでもなんとかなるかも。剥いたら泥皮を、うん、
たわしで泥全部こすり上げて。そんな滑りいい？ごぼうって。え、あの、切ったら多分水分もあるし。水分？水分もあるし。うん。ありえる、使える可能性もある。喜ぶ可能性もある。喜ぶ？その後食べれるし。選手が、うん、選手村で。そっち終わった後、そっち終わった後、みんなでごぼう食べれるし。芋煮みたいな感じでね。おっきい鍋で。寒いから。田舎煮みたいな感じで。あったかー。ちぎりこんにゃくとか入れて味しみんすよっつっていいな、酒かすとか入ってて豚汁な、あったわらー現地の人たちも、北海道ラジオネームバスケットカウント、三池崇史監督が、うん、よーいあいって言ってブレードを2つを叩き合わせてるんですがクールランニング2の監督この人ですかだから、そんな小さなものじゃないから、そんな小さいやつじゃないからね。いちいちあれやんの？よいガシャン！ちょっとずれたら手ずたずたになるし。よーい、よっしゃー勝ったー痛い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 止めて違い、カチンコじゃないですから、あれは。北海道ラジオネーム、たけみ。頼む。これだけ教えてくれ。ブレードか？それとも、ブレイドか？いや、ブレードっすね。ブレイドは、その、そっちなんか、ヴァンパイアハンターの映画になっちゃうんで。そうだね。違うんすよ。ブレード。うん。あの、長いレザーのロングコートの方じゃないですから。やべえな。見たくてしょうがないよ、もう一回で。あの人の顔しかずっと頭に。あの人他出てんのかないや出てんじゃねえの俳優名なんつんだっけあのでもあれが強すぎるよ ね印象が、ね、ブレイドの、うん、ググってみようかね、うん、ちょっとあの俳優の、うん、作品他の作品リスナーのみんなにググってもらおうか。そうしようか、うん。ブレイドのあの俳優さん、他何出てんのかっていうのか。しかし変わってきたよ。そればっか言ってんだからどうせ。いや、ブレイド探しはまずね、一本のね、そうだね筋にして、そうそう、軸として残して、うん、あとはブレイドの俳優のね、他作品をちょっとね、気になりますね、それもね。さあ、ということでその間に、こちらのコーナーに参りましょう。相棒ショコラティエ、ごちそうさん。このコーナーは我々アルコ&ピースがドラマごちそうさん相棒そして新劇ドラマ失恋ショコラティエどれにでも出演できるような役者になるためのコーナーです。どんなショコラティエが何をしてごちそうさんしたのかを送ってもらっています。はい、さあそれでは参りましょう。福岡県ラジオネームポンス。時計の秒針ショコラティエ。自分だけが単身や長身よりも働きすぎていることに気づき単身と長身の横を通り過ぎるたびに不平不満をごちそうさん。すげえな。まあね、うん、動きっぱですからね。そうだな、なんか、うん、Eテレのちょっとおしゃれなアニメとか、ね、単身に至っては全然動きはしないね。今ここにもありますけども、世話しないですね、秒針。秒針忙しいな。そんな風に見たことねえな。ラジオネーム三平。白雪姫に出てくる鏡ショコラティエ。この世で一番美しいのは誰という魔女の質問に対し、卓球の福原愛選手でございますというマニアックな好みをぶちまけて、ごちそうさん。いや、あれはあそこで狭く深いとこなんじゃないの？平子さん好きですもんね。俺好きだよ、愛ちゃんみたいな顔。ちょっとマニアックかな、俺は。あ、本当。うん、深いとこまでちょっと行ってないな、まだ。いや、俺は深くないけどな。あれ結構一般的じゃないの？どうかな。いや、っていう、やっぱ言う人も、どうなんだろうっていう人もいいんじゃないですか？うちのディレクター、石井ちゃんは？うん。川辺さんは、ミキサーの川辺さん。川辺さんダメ。あれ川辺さん、福原好きそうなんだけどな。いやいや、どう見えてんだよ。わかんねえよ、それ。じゃあ続いていきましょう。東京都中野区、ラジオネーム、浜くん。キャプテン翼の次回予告ショコラティエ。南葛対東方、前半後半終わって1対1。翼は怪我で思うような動きができない。延長戦後半ロスタイム、ヒューガのタイガーショットがうなる。どうなる？南葛絶体絶命の危機。次回、森崎一歩も動けず。
ごちそうさん。ほとんど言っちゃったよ。ほとんど言っちゃったよ。俺見ねえわ。入ったんだろ。森崎は動かねえね、しかし。森崎動いてんのほとんど見たことねえや。面白いな。若林と若島津くんに全部食われちゃうもんな、森崎。福岡県ラジオネーム、ポンス。新聞配達のおじさんショコラティエ。職業を聞かれたとき、情報屋と答え、ごちそうさん。間違えてるからね。いいようだね。ガチででも言ってる人いそうだけどね。どういうスタンスで働いてんのね、このおじさん。ハンチングとか被ってる人いなそうだな。はい、続きまして、ラジオネーム、三平。苦労してドラゴンボールを7つ集めた山田勝美ショコラティエ。シェンロンに向かって、反り立つ壁を攻略させてくださいとお願いし、自信満々でサスケに挑んだものの、最初のロングジャンプで顔面から池にぶち落ちて、ごちそうさん。ごちそうさんじゃねえだろ、これは。全部攻略させてって言わなきゃね。反り立つ壁だけ言っちゃう、もうそこの悔しさが滲み出ちゃって。出ちゃうんだよね。あれすらって、あれさえ取れればって思っちゃってんだよね。東京都ラジオネーム、旦那シモン。産卵中のウミガメショコラティ。自分の目が乾かないように涙を流そうとするも、うまく涙が出ない。今年はもうダメか、と諦めていると、年に数回いい話のこち亀が乗ってるジャンプを見つけ、ごちそうさん。お化け煙突とか、開け勝どき橋とかの回だな。知らねえけど、わかんないけどあるんだね。大概の、昔の子供時代の話になるんだね。最後、キラキラの麺粉をね、こう、記者に向かってわーって投げたりね。あるんですよ、そういう回が。そうなんだ。ね、続きまして、福岡県ラジオネーム、ポンス。大正製薬の和紙ショコラティエ。大空を羽ばたくことはできないが、リポビタンデーを通して多くの人の頑張りを見守ることができ、ごちそうさん。なんだよ、もう、看板ですらね、もう、ロゴになってきたから。そうだね。和紙ショコラティエってなんだよ、もう。大正製薬の和紙でいいじゃん。ショコラティよくわかんねえよ。ラジオネーム、関口優斗。サムライショコラティエ。なんかそんなアニメありそうだよね。ごちそうさん。サムライショコラティエ。テンポいい。でもありそう。なんかタイムスリップしてきて、こっちの時代の甘いのに、ぬっ、これは何と申すか。ほう。あれなかったこれ。ないないない。あ、ないや、ほんと。ないない。続きまして、北海道ラジオネーム、非常勤パンダ。ラルフ・鈴木ショコラティエ。トークは一流だが、味のセンスはゼロのため、ホラン・千秋ショコラティエに、お前、来週からホールな、と言われ、ごちそうさん。味のセンスはゼロのゼロが、ゼロのゼロになってますよね、これね。全然ありますから。味のセンスありますからラルフさん知らないけど知らない。ラルフさんの味のセンス知らないわ。東京都ラジオネーム河川鉄道31。算数大好きショコラティエ。あ、たかし君行ってらっしゃい。あれ、たかし君忘れ物してんじゃん。お、その忘れ物をたかし君の弟が持って追いかけた。はい、ごちそうさん。あの問題はどうでもよかったね。そうだね、まず人間として見ちゃうから、人間の感情で、で一緒に出りゃ済む話であってね、何分後に追いつくでしょうじゃねえよって忘れますよな、解き方も分かんねえし、こっちはさ。そうだ、ね、何の意味があるんだろうな、あれな。いまだにいいよ、あれ。はい、続きまして、千葉県のラジオネーム、和平ミラー。偽京都弁ショコラティエ。今日もええ天気を増すなぁと言って歩いていると、なんと安田美沙子ショコラティエと遭遇。憧れの安田美沙子に、こんなところで何してはりますのと聞くと、ちょっと買い物に来てるんですよ。この辺はお店が揃ってて便利ですよねと
京都弁を一切喋らずごちそうさん。まあ、どうしてもイメージはね、そうだね。喋んねえのかな。どうなんだろうね。ちょっとだけなんかまだ残ってる感じはするけどね。ああ、うん。残してるのか。残してんのかな、もしかしたら。残ってんのか。全然違うからな。ビジネスかもな、もしかしたら。だから。いや、そんなことないですよ。ラジオネーム、アルピニスト卑弥呼。セックス鬼出せショコラティエ。え、何？え、ここに指を。え、え、わかんない。え、え、怖い怖い怖い、え、怖い、え、ちょ、これ、え、これこう、あ、え、あ、あ、ごちそうさん摩擦でちょっとした摩擦で、まあ、最初しょうがないね。ダセーけど、ね。最初はみんなダセーから。うん、誰しもが最初はセックスを鬼ダセーショコラティエだからね。そうだね。うん、そこからどんどん変化していくから。そうはい、引き続きメールを募集します。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。メールの書き方は、何々ショコラティエ、何々でごちそうさんでお願いします。懸命に相棒と書いていただけると助かります。アルコ&ピースの坂井健太です。平子祐希です。はい、今日はジャマイカのボブスレーチームがソチを目前に飛行機で紛失してしまった荷物を探しております。はい、荷物が来て、うん、あ、これはまずはブレイドの俳優情報ですね、うん、ラジオネームラッコフェスティバル、ザ・ファンという映画で息子を誘拐したロバート・デ・ニーロと戦っていましたよ。あ、あ、見たことあるわ。ファンね。うん、あるね。あ、あの人なんだ。野球の。あ、そうなの。あれ、でも俳優の名前を書いてきてくれないんだね。誰か書いてくれるかな。お、こちらもですね、千葉県ラジオネーム弱者の反撃。ブレイドの俳優って、うん、ビバリーヒルズを舞台にした刑事役をやっていました。笑い声が特徴的でした。名前書いてこいつってんだよ。だから誰なんだよ。誰だって。俺まずそこ知らねえからさ。ブレイドの俳優って言ってる時点でだから。ラジオネームザット。ブレードのあいつ、僕たちの交換日記にちょい役として出てたってウィキペディアに書いてありました。出てねえよ。絶対出てねえよ。俺らとかラブレターズとかだろ。いなかった。いたらわかるわ、すぐ。すいません、ブレード出てましたよ。ムロツヨシさんと一緒に喋るときに一緒に喋るわ。名前は、名前じゃないんだよ。まあもう、そもそもブレードいいわ。関係ねえじゃん。この年に、この時期に、ラジオでブレードピックアップするとこねえだろ、もういいよ。最初の軸わかんなくなってくるから。ジャマイカのボブスレーチームが紛失してしまった荷物ですね。うん、それを探してるわけですからね。はい、一応ね、その本筋をね、ブレちゃうと今、そうだね。すぐもう、違う話になっちゃうから。あ、来てますね。ラジオネーム、アンチュリトン。もし、ブレードが見つからない場合は、うん、プレステ3の湾曲した部分を使えば、とりあえずの、代用にはなりますよ。あ、今ね、手元にあります画像が。3のね、湾曲してますけど。滑りそうだな、ちょっと。何個、え、うん、?4 個そうだね。角に4個。そうだね。ここにワックスこう塗って。そっか。あ、そっか。氷につく面は少ないもんな、うん。うん。湾曲してる上の方にしかつかないもんな、多分。これちょっと情報としてはいい情報かもな、もしかしたら。うん、プレイステーション3の文字は削れちゃうだろうけど。そうだね。ああ続きまして、ラジオネーム、アラジオの松。バナナにアルミホイルを巻いたやつで代用できないでしょうか。なんでバナナじゃなくていいじゃん。じゃあもっと硬いのでいいじゃん。本当だよ。そうだよ。なんでバナナなの？なんか、あっためっときのあれじゃねえんだからさ。そうじゃないよ。無理だよ。愛媛県ラジオネーム、ねずみこ、はい。今日のスポーツニュースで見たんですけど、巨人の村田のスパイクの歯を交換していました。もしかして、あれがブレードなんじゃないですか？村田修一のやつ？いや、あんなでかい。間違えちゃってんじゃねえ。でかいだろ、つってね。なんで気づかねえし。ナインも言わねえんだよ。ナインも言えよ。村田さん違いますよ。それブレードですよ。え？
あ、そっか。神奈川県ラジオネーム、落合のダチワイフ。どうしたごめんなさい。ラジオネーム、落合のダチワイフ。うん、今日、パチンコで、CR、クールランニングをやったのですが、リーチの時に、画面右端から激アツリーチを知らせるブレードが飛び出してきたんですけど、それじゃないですか。なんでブレードが出ていくんだよ。役物でブレード出てこねえだろ。熱くねえだろ、それ。終わる時のだろう。せめてジャマイカの国旗だろ、それだったら。出てくんの。CR クールランニング、誰が打つんだよ。バカだろ。なんでブレードだけ出てきた。画面ブレードだけ出てきても、なんのこっちゃわかんねえよ。激アツ。銀色の塊にしか見えない。なんだそれってなるよ。じいちゃんばあちゃんとの。ソリ食ってないよ、せめて。熱いんだったら。あー、泣いて。バカだ。泣いて。やめてよ。山形県ラジオネーム、ベネットは静かに暮らしたい。ブレードは見つかりませんでしたが、映画、ドリブンの DVD はとりあえず見つかったので、これ送っときます。映画ドリブンって何？ドリブン？ドリブンって何？ドリブンって何？なんか、何？わかんないけど。ドリブンってなんだ？ドリブン、あの、リスナー皆さん、映画ドリブン情報を、ドリブンの、あの、部は、ウニ点々の方の、ドリブンって。あの、車のやつじゃない？あの、なんだっけ、あの人。ハムの人、ハムの CM でつった昔俳優さん、なんだっけあの人。ああ。ロッキーの人。なんだっけ。え、ハムの人？別所哲也？別所哲也じゃなくて、スタローン。ああ、そっか、スタローン出てる、そうですね、F1 かなんかの。そうなんだ。うん。あ、これあの、ドとか、なんかカタカナで濁点ついてるから、これブレードとか。やべえな。4文字だからブレイドに似てるとか、そういうのでドリブンって言われても。CR ドリブンとかいらないですから。もう、それ、大元知らねえからさ。スリーチで何出てくるのか全然わかんない。元知らねえんだよ。この映画そんなメジャーじゃねえだろ。どのメーカー出すんだよ、今。CR ドリブンもよ。他にいくらでもあんだろ、映画。荷物探せよ。それすら違うからな、本来。引き続きあなたからのメールをお待ちしております。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ、メールが届いております。ドリブン情報ですね。東京都ラジオネームパクチー。ドリブンってあれだろ、車が喋るやつ。カーズだよ。それカーズだ。カーズね。バカ面白いやつ。あのみんながね、ブレイド情報全然送ってくんないから、うん、俳優の名前教えてくんないからね、今ちょっとプリントアウトしてもらいました。うん、ウェイズリー・スナイプス、俳優の名前が。聞いたことあるでしょ？いや、ウェイズリー・スナイプス。なんかこの、パンチパーマみたいな感じで、髪型が。それはね。ね、うん、ブレイド2ってあるんだ。うん、俺が倒せるかって書いてある。バカだせえな。後ろに薄くヴァンパイアの顔が大きく出てる。知らんがな。俺らは戦おうとしてませんからね。俺が倒せるかじゃないよ。知りませんよ。うるせえ。これパチンコ台になったらどういう演出なんだろう。
CR ブレイド。CR ブレイド2? サインよ。CR の1知らねえから。急に2出されるコウモリ出てきて。知らねえよ。激アツ。敵だろうがよ。もういいや。さあ、こちらのコーナーに参りましょう。家族我々アルコ&ピースはリスナーのことを演出だと思っています。僕平子はお父ちゃん、酒井は兄ちゃん、そう思って接してもらいたい。このコーナーでは家族の君から本当の家族には言えない君の日常を送ってもらっています。はい、まずこちらです。香川県のラジオネーム91個目のアイスクリーム。父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。いらっしゃいませ、ご来店ありがとうございます。あれ、お客様は初めての方ですか。あ、ではご指名はどうしましょうか。え、真由美、すいません、うちにはその名前の方はいないんですよね。じゃあひろた、すいません、うちはホストクラブなんで源氏名でやってるんでそういう名前の方はいないんですよ。あ、今ナンバー3のルキトさんフリーなんで、ルキトさんなんかいかがですか。え、バース、え、ですからそういう人はいないんですって。何ですか、ルキトがいるならバースもいるだろうって。いや、いないんですよ。猛虎魂、いや、それはちょっと持ってないですね。いや、じゃあ掛け振って、だからいません。いや、岡田もいません。だから猛虎魂、猛虎魂って、そもそもここは東京なんです。え、何、え、バースいる、嘘、一昨日入った新人。あ、大変申し訳ございません、バースさんいらっしゃったみたいなのでご指名でよろしいでしょうか。はい、では僕の方でフルーツサービスさせていただきます。失礼いたしました。バースさん、ご指名入りました、よろしくお願いします。世界よ、これが眠らない街歌舞伎町だ。往年の阪神の一番強い時の86年のやつ。歌舞伎町なんでバースだけいたの。ラジオネームポコピン。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。芋太郎は青空が友達だ。芋太郎は香港とマカオのちょうど中間の地点に住んでいる。芋太郎は颯爽と風を切り裂き、その風を売り歩く仕事をしている。芋太郎は現金もカードも持たない主義だ。芋太郎は泡盛にパンプキンをつけて食べている。芋太郎は確定申告をするために山盛りをしたことがある。芋太郎はレフトとショートの間で中継プレーをしている。芋太郎は瞑想中にタバコを吸うことがある。芋太郎はテトリスが動物だと信じている。芋太郎はビッグウェーブに乗り遅れたことを後悔している。そして芋太郎は両親の顔を思い出せない。芋太郎の本当の名前は何なのか。そう、君が最初に思い浮かべた。それが答えだ。あれ、うん、最初に思い浮かべてない場合は。これもう、これを最後まで書き上げる心理よ。すごいね。ああ本当だよ、ね、俺が一番、俺らが一番送ってもらいたいのはね、途中でやっぱやめた、俺何書いてたんだっていうならないことの心理、それがどこにあるのか知りたい、俺たちは人間を知りたいから。続いて、ラジオネーム月が綺麗ですね。父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。いらっしゃい、外寒かったでしょう、まずは温かいお茶どうぞ。ジンジャーエールください。はい、カウンターさん、ジンジャーエールお願いします。さあ、何握りましょう。今日はね、上物のブリが入ってるよ。ジャーマンポテトピザください。お嬢ちゃん面白いね、うちはピザ屋じゃなくて寿司屋なんだよ。
ジャーマンポテト握りください。いや、握りって言ってもポテトはやってねえんだよ。ごめんな、お嬢ちゃん。ジャーマン握りください。いや、ポテトはやってねえって言ったけど、ジャーマンもやってないんだよ。ジャーマン握りって聞いたことねえな。ポテトが食べたいならポテトサラダなら作るけど、どうだい。ジャーマンサラダください。ジャーマン好きだね、お嬢ちゃん。よし、わかった。ジャーマンって一体何なんだい。そんなに食いたいなら作って。じゃあジンジャーエールください。はい、カウンターさん、さっき注文したジンジャーエール入ってないよ。はい、ジンジャーエール一丁。ホット。え、ホット。え、ホットジンジャーエール。え、ホットジンジャーエール。ジンジャーエール温めんの。ホットジンジャーエール。はい、カウンターさん、ホットジンジャーエール一丁、急いでね。ジャーマン握り。お嬢ちゃん、冷やかしなら帰ってくんねえかな。うちは寿司屋なんだよ。ピザもジャーマンも置いてねえんだよ。ホットジンジャーエール。ああ、うん、ほら、これ飲んで帰ってくれ。うんうん、大将、ブリちょうだい。それから本タラバとエビの握り、サザエのつぼ焼きもできるかな。あよ。炭酸のホットな刺激でリフレッシュ、ホットジンジャーエール新発売。CM だった。これ何、フリスクみたいな。食えば頭冴えるよみたいな。そうだね。レッドブルみたいな。それまでおかしいこと言ってる人も飲めばみたいな。いや、なんないよ。なんないな。なんなん、これも、これもそうだ。途中で書いてる心理。ラジオネーム三平。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。はじめまして。激増している主婦リスナーの一人です。3人の息子を立派な社会人に育て上げ、インポテンツのつまらない旦那と退屈な毎日を送っている私ですが、最近首狩り族という地下格闘技団体に入門しました。ホームページのメンバー募集欄に年齢性別関係ねえ、やる気のあるやつは死ぬ気で来いと書いてあったので、腰のコルセットにダイナマイトをくくりつけて、マサカリを振り回しながらジムに突撃したところ、一発で合格しました。ボス曰く、てめえはババアだけどマジ危ねえ、フィジカルはクソババアだけどメンタルはクソジジイだとのことです。そんなこんなでレッドホットクソバッパーという強そうなリングネームをいただいた私は、来月開催される地下格闘技シニア大会に向けて近敵攻撃猛練習をしているのですが、コーチから、おいババア、ガチのストリートファイトで経験値上げてこいやと言われたので、喧嘩相手を探しています。お父ちゃん、兄ちゃん、本日午前6時有楽町駅前でお待ちしております。竹馬を逆さまに持っている赤髪のクソババアが私です。ガチンコでやり合いましょうや。6時か、俺ら5時40分ぐらいの電車乗っちゃうからな。ね、ちょっと待っててもらって。ガチンコでやり合いましょうや。警察言われるからな。有楽町駅前で竹馬を逆さに持っている、女性あり。無線で。はい、向かいます。続いて最後ですね。ラジオネーム、ガイル・ガーゴイル。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。はい、続いて問題どうぞ。昨年の紅白歌合戦にデビュー42年、トゥーン、青、泉谷しげる。その通り、昨年の紅白歌合戦にデビュー42年目で初出場を果たした歌手は泉谷しげるさん、正解。さあ、青の方何番。2番。2番が青に変わりました。さあ、ここからどう動いていくのか、続いて、問題。まずはここらをお聞きください。へっ、ピチ。この可愛らしい、トゥーン、緑。泉谷しげる。その通り、へっ、ピチ。この可愛らしいくしゃみの人物は泉谷しげるさん、正解。さあ、緑の方何番。1番。1番に緑が入りました。さあ、これでわからなくなってまいりました。続いて問題どうぞ。まずはこちらをご覧ください。トゥーン、白。3番。結構素早いお答え、お見事。それではテレビの前の皆さんのために問題をおさらいしましょう。画面には3本のへその緒が映っています。この3本のうち泉谷しげるさんのへその緒は何番でしょうかという問題。正解は3番、白の方お見事、正解。さあ、白の方何番。9番。9番に白が飛び込む。まだまだ中盤戦。さあ、赤の方も諦めずに続いての問題。
名曲春夏秋冬トゥーン。赤泉谷さん、ヒルクライム結構。名曲春夏秋冬以来くすぶっているグラサン野郎どもはヒルクライム結構です。さあ赤の泉谷さん、今度のパネルはどこに行こうか。続いていくんだ。泉谷さん、昼くらいも当てねえだろ。春夏秋冬くすぶっているグラサン野郎どもは昼くらいも結構。海外旅行チャンスどうなっちゃうの、どこに行くのこれ。はい、ということでこのコーナーでは家族のあなたからのメールを募集しております。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。懸命に家族と書いていただけると助かります。メールの入り口はお父ちゃん兄ちゃん聞いてほしいことがあるんだでお願いします。音がないよ。なくなっちゃう。レーズンパンってうめえよな。うん、悪くないな。アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロ。元気いっぱい酒井ちゃん。はい、このコーナーでは番組が後半に差し掛かって急に元気がなくなって子供っぽくなってしまうアルコ&ピースの酒井ちゃんが元気になるようなメールを紹介していきます。ダメ、喋ってる時は黙ってなきゃダメだよ。そう、はい、じゃあメールの方読んでいくよ。ラジオネームポコピン、酒井ちゃん、バレンタインにサバの味噌煮をあげるから、うん、ホワイトデーにはスポーツカーをプレゼントしてね。あんせよん、なんでサバの味噌煮おいしいよ。サバの味噌煮っておかしいじゃん。バレンタインってチョコじゃないの。そうだっけ、うん、絶対チョコじゃん。ネタメールだから。絶対チョコなのに、なんでサバの味噌煮なの。なんでサバの味噌煮なのか送ってきてよ。そんな嫌なら送ってきてよ。それリスナーの間違ってること送んないでよ。リスナーの工夫にそういうこと言っちゃダメだ、絶対に。工夫してこないでよ。と工夫って言っても工夫って言っても本当はダメだからね、酒井ちゃん。工夫、ね、工夫じゃない。じゃあ次ね、うん、静岡県ラジオネーム羊羹羊羹で食えよグッドラック。酒井ちゃん、うん、山梨に畑を5坪あげるよ。うん、山梨に畑を5坪あげるんだ。5坪あげくれんの。酒井ちゃんにあげるんじゃない、山梨に畑を5坪あげるよだって。俺は？いや、この山梨に。俺のは？あれ？ないよ、坂井ちゃん。俺のは？ないよ。俺のは？俺の畑は？どこ行ったら？俺の畑。なんで山梨にあげて俺にくれないの？しょうがない。元気じゃね？元気じゃねえ。元気じゃねえって。口悪いな、今日。やめろ。口悪くなってきたの。じゃあ次ね。ラジオネーム、カラスくん。酒井ちゃん、今度一緒に宇都宮行って、うん、シューマイ食べようねって。シューマイだって。だってさ、うん、あれさ、うん、確か宇都宮ってさ、うん、餃子じゃん。ちょそう、いや。なんでよ。いや、でも。工夫しないでよ。でなんで工夫すんの。同じようなね、その焼く中にね、ひき肉入ってるみたいな。なんでよ。美味しいよ、でも。餃子じゃん。美味しいよ。考えたら分かると思うけど。いや、それは、だから。じゃあ次ね、ラジオネームポコピン。酒井ちゃん、ボイパの動画を YouTube にアップすると、人気者になれるらしいよ。元気いっぱい酒井ちゃん。ねえねえ、うん、近くもう近く。もういいぜ。何だよ。アルカンドピースの坂井健太です。平子優希です。はい、今日はジャマイカのボブスレーチームがソチを目前に飛行機で紛失してしまった荷物を探してきましたが、はい、メール来てます。
ラジオネームフーリガン渡辺、CR ドリブン、スタローンがゾーンに入って運転中に鼻歌を歌い出したら激アツ。知らねえよ。鼻歌激アツリーチ。わかんないよ。地味だな。どういう映像での演出の仕方すんだよこれ。そっかさっきそっかそんな話してたな。いろいろあって忘れんなよ俺。ラジオネームカモニ君。おいおい。ブレイド2で驚いてるようじゃまだまだだよ。ブレイドは3まで出てる。嘘だろ？マジで？どっちが映画が ?CR が映画でしょ。映画は？それは映画だろ。マジか。いや、ワン、まずワン知らねえからさ。なんか、でも見たことあると思うんだよ。そうなんだよね。なんかね、なんとなくね、片隅に、全員の片隅にある映画だ。ラジオネームフラダンスタロー。CR ブレイドって本当にありますよ。クソ大で有名でした。すげえ。あ、今、あ、マジ？マジじゃん。資料が、CR ブレイド。そのブレイド？本当に？本当だ。すげえ。いつの、あ、これ、解説も載ってる。アメリカンコミックス原作の全米ナンバーワンアクションムービーブレイドと、三星 R&D とのコラボにより、はい、ここに CR ブレイドが誕生した。大当たりサウンド中に流れるロックグループデュランデュランの名曲ザ・ワイルドボーイズが本気を売っている喜びを再確認させてくれるぞ、再確認させてくれるぞじゃねえよ。あったんだ、すげえ。確変の確率 56.7%、予告、あ、リーチアクションも資料できています。すげえ。どれが？スカル予告。熱いのかな？スカル予告。液晶を右横に配置された起動動物、ん？動薬物？うん。これはまあ、薬物、ね。薬物、うん。スカルが叫ぶと背景がチェンジするチャンス。うん、なお、この予告には、スカルの目赤、叫び声、ウォー。スカルの目白、叫び声、ヒエーの2種類が存在する。が、後者の方が期待度が高い。知らないよ。長々と何読ませてんだよ。リーチ他にも。おう。ショットガンリーチ。おう。ショットガンを持ったブレイドがカットインし、中図柄に銀の弾丸を放つ。スペシャルパターンでは、中図柄にまとわりつくゾンビに弾丸を浴びさせるぞ。そうじゃねえんだよ。本編知らねえからよ。マシンガンリーチもありますね。おう。マシンガンを持ったブレイドがカットインすればトリプルリーチに発展、中図柄にマシンガンを連射して大当たりを狙う。プレイ中は背景の些細な変化を見逃すな。うるせえよ。ラジオネーム埼玉県ラジオネーム小粒の粒、ドリブンだかブレイドだか知らねえけどな、ジャマイカチームの荷物どこ行ったか気にしろや。一大事なんだろう。だよ、そうだそうだ。もう、パチンコの話になっすげえ面白いな。今んとこ集まった荷物ね。はい。まあ、ローションにしましょうとか。はい。そっか。あとは、ね、三池崇史監督がね、カチンコで売ってましたとか。あと、あ、プレステ3とかね、バナナのアルミホイル、寿司三昧で使ってたね、マイティーソーのでけえハンマー、はい、枕にしてました、うん、篠原さんが沈めてました、はい、まあそんな感じのね、まあ、巨人の村田のスパイクで使われてましたよ、いろんなこうやって荷物が。いろいろ今、ね、集まってるの。これはじゃあ、これは今、あるんだよね。はい、ここにあるっていう感じで。あ、感じっていうかあります。うん、30代後半みたいになくなりましたとかじゃないんだよね。もう今ありますから。あるのね。はい。ありますということで、どうすんの？いや、これを、措置で待ってるジャマイカのボブスレージムに集まった荷物も届けますよ、だから。うん、それはどうやって、なんか宅急便的なこと？それいや、そこまで、まあ、予算もないですから。予算？はい。じゃあどうすんのそれは。まあ、空輸っていう。空輸。空輸でも予算がいっぱいかかるんじゃないの、空輸の方が。だから業者じゃなくて、うん、自力で。どうやって？スキージャンプで空輸します。今日はそこに行き着きたかったの。い
いや、これが一番早いし、うん、安いですから。もうジャンプ台もね、そう、スキー板もないし、このスキージャンプでロシアまで届かないしね。うん、いや、もう、それはそんなこと言ったら野暮ですから、その辺は、うん、その辺はもう気にしないで、スキージャンプで届けます、そっちに。いやいや、あ、わかった。俺はこれ飛びませんよ。ねえ。何させられるのかわかんないけど、俺は飛ばない。俺な、とりあえずやれって言うんでしょ。だからほら、これ前11月やったボブスレーの時、俺乗せられて最後爆発したんだからさ。俺やんないからね。平子さん、落ち着いてくれて大丈夫ですって。俺は、いや、いい。こんな大役、平子さんに任せるわけないでしょ。まあまあまあ。僕やりますって、それは。今日やりますよ。じゃあちょっと、うん、行ってきますから。うん。とりあえず、ちょっと準備運動しよう。何あれこれ言ってんな。あれ何脱臼的なことですか。そう、肩脱臼した。肩切ってるわ。な、言ったろ俺。同じ流れだよって。じゃあこれ、平子さん、俺無理っぽいわ。やだ、俺やんないよ。じゃあ俺の代わりに。やだ。いや、俺の代わりにスキージャンプでこの荷物、そっちに。やだよ、だから最後、爆発みたいのして、またそれでなんかフェードアウトみたいな感じでしょ俺が怖い思いして。船木。いや、その、船木。原田さんね、長野の時の原田さんね。いいよ、いいよ。今の時期結構、芸人でやる人なかなかいないと思う。もういいよ。ね、開き開き開きって誰おい頼む平子ね頼む痛い無理だ俺無理だ俺がやんの俺がやんないと終わんないのないそれ続けるこれやって開き頼むじゃあはいじゃあはいやりますやりますはい、うん、さすが開き国境という名の経典を超えていきましょうん準備いいですか平子さん、準備いい準備は良くないけど、どうすんのこれ、どうすればいいの本当に分かんないから。で、ここは何もう、ジャンプ台に登ってる感じなの登ってます。もうジャンプ台の上です。うんうんうん、でリズムに乗って、風を切れ突っ走れスキージャンプタイムクールラディングドゥーいけえ説明して今飛んでる状況で言ってよえ着地とかすんのなんか着地で一発ギャグとかなんかそういう無茶ぶりみたいのあんの言ってよなんか言えって言えって何なんで誰も言え何言ってって言ってって何どうすんのこれ。どうするどうする正解はクールラディングドゥわはははわはははわはははアルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロはい、アルコ&ピースのオールナイトニッポンゼロあっという間ですがそろそろお別れのお時間です、はい、メール来てますよ、はい、神奈川県ラジオネームアクロバティック高い高い、うん、開き感動した本当ありがとうこれであと少し受験頑張れるよありがとう開きどこにその要素あったんだよ今日佐久間さん聞いてたのとゾッとするわこれで感動してくれるのがよかったな、うん、でも佐久間さんって言ったらお前明日テレ東のあのバカだけどニュース始めましたアニさんの番組、はい、あれ酒井だけ出てるけど明日オンエアだよあれそうですね、うん、あの地域によって放送日異なるかもわかんないですけど、ね、そうですねあれで酒井だけが出るってなって、うん、俺慌てて佐久間さん、うん、ツイッターでフォローしたんだもん今までできなかったけどやばいからしてくださいよ俺もいるよ佐久間さんここにいるよ仕事もしてるでしょいやでもマジでねジャマイカのボブスレーチームの荷物見つかるといいですよねいやもうこれ ね、まあ、どっかしらにはあるわけですから、ね、あるそんなことすごいよね普通ね処理の部分と一緒に送るもんなんじゃないの向こうに組み立てたり ね、うんうん、ね誰のなんか航空会社とかがこう間違えてどっかによくあるよね、やったとしてもだよ、まあね、でこれどっかに借りるとかねこのまま見つかんなかったら、うん、なんかねそんな話もありますもんね、うん、現地調達みたいな、うん、本当にだから映画のねまんまじゃん、うん、
これでだってメダルとか取ったらもうとんでもないことになるよ本当に。またやることになるじゃん。もういいよ。ブレイドまで行ってんだよこれ。感想来てます。仙台市ラジオネームメガネネ。CR ブレイド情報ありがとうございます。明日一パチで探してみます。ねえだろもうちょっと。ねえと思うよ多分。見たことねえもん俺これ。ねえなこれは。ラジオネームカニとアナゴ。CR フォレストガンプ。激安リーチでエビ釣り漁船の焼くものが回転する。ババのね。そんなこと言っても何でもありだよもう。エビ軍とかの記憶を見た。じゃじゃじゃ。おばちゃん来た来た。ババリーチで。ボール持って走っていっちゃうやつ。走っていけたら大当たり。途中でこけたら。ああ。そうだな。すげえありそう。あ原作にねディフェンスとかがね出てきてディフェンダー出てきて避けてね。知らねえ。知らねえわ。知らねえよ。はい、番組にメールをください。質問報告何でも OK です。コーナーは元気いっぱい酒井ちゃん家族アルコ&ピースの1週間そして相棒ショコラティエごちそうさんお願いします。あとこの後ポッドキャストもやってるので興味がある方はぜひ詳しくは番組のホームページをチェックしてみてください。はい、今日もな分かんなくなっちゃった途中から。ブレイドの後なんだっけドリブンかドリブンはドリブンだけなんで置いてくんだよ。ドリブンにもハマれやみんなさ拾ってけよブレイド乗っかったんだらさちゃんと乗るポンと乗らねえもん分けんのね意外とね全然食いつかない。はいここまでのお相手はアルコ&ピーチョン酒井健太と平子ゆきでした。